ご案内します。本日も西宮北口チャンネルにご乗車いただきましてありがとうございます。この列車は JR 西日本国鉄型201系関西線 JR 難波から鴨へ行く普通でございます。途中、誤字、脱字、言い間違いなどがございますが、安全運転に努めてまいります。まもなく発車します。お待たせしました。次に、このチャンネルの紹介をいたします。モーター音、車窓、クロスシートを追求しています。側面あるいは前面の車窓を撮影いたしました。このチャンネルでは、ご乗車を体験できるように見どころまたは5から10倍速の動画をご案内します。ノーカット映像をシャブチャンネルで公開しますのでご利用ください。チャンネル登録、高評価ボタンの押下をお勧めしております。この列車のご案内です。JR 西日本国鉄型電車201系関西線普通 JR 難波から鴨でございます。国鉄型201系について説明します。1979年に試作車が登場し、1981年に量産されたで登場しています。JR 西日本管内では、京阪神の東海道線、山陽線、各駅停車、主として京都、西明石間として運用されました。現在は関西線、JR 難波から鴨、大和路線の区間で運用されています。廃車が進んでおります。関西線の鴨まで来るダイヤです。基本的に鴨へ来るのは1時間に1回程度、山越え快速が来ます。早朝や夜には JR 難波発着の列車もあります。今回紹介するのは2021年3月のダイヤの頃の休日で201系の普通の運用が当時はありました。見どころです。橿原から王子の間なんですけど、途中何度も大和川を渡るシーンを収録しております。奈良から鴨の間ですが、201系特有のチョッパー音がする車両から撮影しましたので、チョッパー音をお楽しみください。
用マグロバス線9奈良行き。ホーム変わりまして、5番乗り場から6時12分の発車です。5番乗り場は、着きましたホーム前よりの階段、またはエレベーターをご利用ください。この電車は大和路線普通奈良方面鴨行きです。終点まで各駅に停まります。ドアから手を離してお待ちください。
通過の黄色が閉まります。ご注意ください。